番トップリーグに日本の F リーグというリーグがあって、はい、一応その下の九州一部リーグというカテゴリーに所属してて、一応去年が、まあ、九州リーグでは F1 位で一応3連覇中。フットサルを選んでらっしゃる選手っていうのはサッカーのセカンドキャリアとして考える方が多いのか、あるいは特性を考えて、いやサッカーよりもフットサルの方が自分が生きるというふうに考えて選んでらっしゃる方が多いのか、会津福岡ではいかがですか？会津福岡ではフットサルの方が向いてるんじゃないかなと思って始めた選手の方が多いと思います。会津福岡っていうのは、母体という言い方をしていいのかわからないですけど、会津整骨院があったりとか大きなグループになってますよね、はい、そことこう関わっていらっしゃる方が多かったりはするんですか？そうですね、会津が一応この施設も持ってるので、うん、まあ、会津の所属という形でこのフットサル場で働いている選手もいます、はいはい、普段どういったお仕事をされている方が多いとか、どういった顔を持っていらっしゃる方が多いんでしょうか？いろんな職業の人が多くて、はい、ここで働いてる人、社員の人もいますし、ここでバイトしてる選手もいたりして、まあ、他にも普通に公務員してますっていう人もいますし、はい、自営業してますっていう選手も。このチームのメンバーの中、公務員の方もいらっしゃるんですか？公務員の方もいます。まさに様々。本当に様々です。上は40歳ぐらいの選手もいますし、はい、まあ、特に若手が多くて、まあ、若手の中でも、まあ、これから海外を目指す選手だったり、はい、もう 2,3 人いて、はい、実際にやっぱ海外を目指していらっしゃる方がいるということは、それだけレベルの高い選手が集まっていらっしゃる。はい、公務員として働いています。公務員をやりながら夜はフットサル？そうですね、一応福岡県庁の方で、まあ、障害福祉課という形でというところで働かせてもらっています。県庁番が夜はフットサル、実際にその二足のわらじどうですか？正直、まあ、睡眠という部分で言ったらもう眠たいですけどもやっぱりまあチームとしての目標がありますので、はい、まあ、そこはもう、まあ、覚悟を持ってやるかなというところですね。結構夜遅いですもんね。そうですね、もう寝るのも帰って1時で寝るの2時3時なんで、きついところはありますけども、やっぱもう熱い目標を持ってチームとして、まあ、頑張ってる選手もいるんで、まあ、それで頑張れてるかなと思いますね。じゃあズバリ目標は何でしょうか？まあ、アマチュア日本一っていうところが目標かなと思いますね。フットサルを、まあ、レベルの高いところでやる環境って実は福岡の中では少ないのかなと思うんですけど、そういった中こういうチームがあるのはいかがですか？まあ、他県に行くとかもそういった環境を求めて行かないといけないところも、福岡県でそういうのができるのは本当にありがたいですね。こんなにいい環境でできるっていうのはもうアマチュアでもなかなかないので、本当に日々感謝して取り組ませてもらってますね。現在おいくつなんですか？今19歳です。普段は何されてるんですか？普段は大学生で、今アルバイトをずっと留学のためにしてます。大学生なんだ、はい、で留学っていうのは具体的にどういう留学なんですか？フットサル留学で、もうフットサルを学びにスペインに行きたいと思ってます。すっごい。つまり、まあ、日本から世界に羽ばたいていこうと。はい、本当は去年の8月に行く予定だったんですけど、はい、やっぱこのリーグが高い九州リーグでやらせてもらってて、もう1年このリーグで練習したいってことで、まあ、ここにいさせてもらっているのはすごい自分的にはありがたいです。そうか、はい、まあ、もう本当に福岡はもうフットサルチームがもうあまり少ない、まあ、プロも北九州にしかないので、フットサル自体 その知名度っていうかがまだ少ないので、でさらに東海とか、まあ、あっちの関東関西の方に比べたらまだ九州っていうのはそこまで知名度は少ないので、まあ、自分的にはもっとフットサルを広めるためにも、まあ、自分が留学してチーム作ってみたりとかはしたいと思ってます。そこになってるわけですね。はい、まあ、自分の最終目標は、まあ、フットサルのチームを自分で持つっていうところではあるので、地元が西区の今宿ってとこなので、まあ、今宿で持てるのが一番ですけど、まあ、それこそフットサルの知名度的に言うと、まあ、福岡市に拠点を置いて、まあ、やっていくのが一番かなと今思ってます。それって福岡へのすごい恩返しになると思うんですけども、どうですか？まあ、そうですねもうフットサルをどんどん広めていきたいって気持ちです今は。
会津福岡っていうのは、まあ、ビジョンも含めてだと思うんですけども、どんなチームを目指していらっしゃいますか？まだ知らない方にもどんどん応援されるチームになって、まあ、成績も全国では残したいなと思ってます。まあ、まずは自分たちが所属する九州リーグで優勝することですね。その上でその先が見えてくると。そうですね、まあ、そういったところをどんどんクリアして、まあ、将来的にはまあもっと上を目指せるようにしたいなとは思ってます。なるほど。全国で世界で活躍する福岡ゆかりのアスリートを応援する YouTube 番組です。ぜひともグッドボタン、チャンネル登録お願いします。